実はね、私妊娠したの。あなたの旦那さんとの子供。親友が結婚したという嬉しい知らせから一転、私はとんでもない言葉を耳にした。私が親友を問い詰めると、彼女は悪びれることなく、お腹の子のために身を引いてほしいと語る。子供がいないなら、別れたって別にいいでしょ？その言葉を平気で口にする友人の神経が信じられなかった。後日、夫からも同じ話をされた。真意を夫に問いただすと、何か事情があるわけでもなく、つまらない私よりも刺激的で魅力的な親友の方へ行きたいと言ってきたのだ。私は二人からの裏切りに遭い、精神に不調をきたしてしまった。しばらくは仕事も手につかず、食事も喉を通らないほどに追い詰められた私だったが、そんな中、私のもとへ一通の封筒が送られてきた。中身は記入済みの離婚届と結婚式の招待状。私はそれを見た瞬間、めまいがした。夫と親友に気持ち悪さを感じて吐き気すら催していた。だが、ある人物が私の背中を支えてくれた。その人物はある計画を私に話すと、それを実行へと移した。それによって夫と親友の結婚は祝福の場から一転してとんでもない惨状へとなり果てる。その人物の行動により事態は急変し、私は救われたのだった。私の名前は月子。今年で28歳になる。普段しがない会社員をしている私だが、仕事ばかりしていたせいか、当時に至るまで色恋沙汰の一つも体験してはいなかった。同級生たちは次々と結婚し、中には子供を産み、すでに小学校への入学を控えている家庭すらあった。そんな中で仕事にばかり時間を使っていた自分が周りと比べられることはあったが、私にとってはそんなことはどうでもよく、今自分が満足した生活を送れていれば、それでいいのではないかと考えていた。だが、その考えは意外な形で覆されることになる。それが夫との出会いであった。彼との出会いはとある食事会で、私も仕事の関係から出席しただけの何気ない仕事の一場面だと思っていた。その際に顔見知りだった相手からとある男性を紹介される。彼の名前はユージ。聞けば彼は会社役員の候補であるらしく、将来的には私たちが働く会社とも長い付き合いをすることになるだろうと言われた。そんな彼はよく言えば落ち着いた人柄のようだったが、悪く言えばパッとしない普通の男性であった。しかし私はその人に出会ってから何か特別なものを感じていた。はじめまして、ユージと申します。30歳になるという彼は慣れない様子でたどたどしく挨拶をしていた。その姿に私はなぜか惹かれていた。彼に何か男性的な強い魅力を感じたというよりも、彼の一挙手一投足が不安に見え、つい何か力になってあげたいという思いに駆られたのだ。そうして私は自分から彼へ近づき、連絡を交換したり、二人だけの食事に出かけるようになった。我ながら大胆な行動だったと思うが、その時に私が感じた彼への印象は的を得ていたらしく、彼は一人では生活できないほど頼りない人だったのだ。元来私は大のおせっかい焼きである。困った人がいれば放っておけず、
特に彼のような人には何かとサポートをしてあげたいという気持ちに駆られてしまうのだ。その彼に対する私の気持ちと彼からの気持ちがうまく組み合わさった結果、私たちは交際するようになり、ついには結婚するに至ったのだ。交際している間も彼のおとなしさ、悪く言えば積極性のなさは周りの人を困らせるほどのものだったが、私にとっては彼への愛情がある限り、そのすべてを支えてあげたい。サポートしてあげたいと思わせる何かがあった。将来、私たち夫婦の間に子供が生まれれば、私は母親としてこの家を支えていかねばならないだろう。相手が彼でなくとも、最初からそのように考えていた私は、彼と将来生まれてくる子供を支えることに対して何も不満を持ってはいなかった。どんなことを誰がやるべきだと言わず、その場でやれる人がやればいい。そんな思いの中で、私は仕事も家事も欠かさず努力を重ねていた。そんなある時、私はとある人物と出会う。月子じゃない、久しぶり。彼女の名前は小紅。私の友人である。彼女とは学生時代からの付き合いで、当時から特に仲の良かった相手である。社会人になってからはなかなか連絡を取らずにいた彼女に偶然出会ったのは、私にとって予想外の出来事であった。小紅？久しぶり。元気にしてた？ええ、元気も元気よ。月子も変わらないみたいね。まあね、10年くらいじゃあまり変わらないって。再会の喜びを分かち合った私たちは、喫茶店へと足を運び、久しぶりに話をすることにした。小紅は最近どうしてるの？仕事とか？ああ、最近職場でのトラブルに巻き込まれちゃってね。面倒だったから辞めてきたの。それは災難だったわね。でも、辞めるって選択肢が取れただけでよかったと思うわよ。向かい合う席でじっくりと彼女の顔を見つめてみて、私は初めて彼女の変わりように気がついた。まず、顔面には分厚い化粧をしている。香水の香りもひどく、その息からは今朝まで飲んでいたような熟児臭さが感じられる。間違いなく夜の街で遊んできた状態に見えた。しかし、そんなことを指摘することもなく、私は彼女との再会に喜んでいた。それで、月子はどうなの？最近うまくやってるの？そこで私は初めて自分が結婚したことを告げた。もともと結婚式は開かないつもりであったし、何よりも周りがみんな忙しいのにわざわざ結婚した旨を報告する必要はないと思ったのだ。しかし、特別に隠していたということもなかったため、私は有名企業の会社役員の候補として働いている夫のことをつい話してしまった。会社役員？それは、お金の方もがっぽりもらうんでしょ？まだ候補だから平社員と変わらないわよ。こうやって隠しちゃって。でも羨ましいわ。月子がそんな素敵な人と結婚することができて。小紅に言われて初めて気がついたが、私は傍から見れば将来会社の重役になるような人の妻なのだ。それはもう豪勢な生活を想像されるのだろうが、私の知る彼とそのイメージはまるで重ならない。私は謙遜するわけでもなく、自分の生活が平凡な家庭と何も変わらないことを明かした。だが、それでも小紅にとっては私の夫婦生活が羨ましく思えたらしい。ねえ、もっと新婚生活のこと聞かせてよ。そんなに珍しいことは何もないよ。
私は彼女を信頼できる親友だと思って実生活のことを洗いざらい話してしまった。今にして思えばそれが一番の間違いだったのだ。その頃を境にして夫に良くない変化が訪れた。彼は仕事を理由に夜遅くまで帰らないことが続いたのだ。そして決まって彼のスーツには酒やタバコ、女物の香水の匂いがこびりついている。私は責めるわけでもなく、彼をねぎらうような口調でそのことについて尋ねてみた。ああ、今取引をしてる相手がそういうお店が好きな人でね。俺もよく一緒に連れて行かれるんだよ。彼の反応は確かにたどたどしかった。それはきっと私に怒られると予想しての反応だったのだろうが、私からしてみればそんなことで腹を立てていられるほど暇じゃないといったところだった。むしろそれで彼の仕事がうまくいくのなら歓迎であったし、それくらい言っていた方が本物の浮気に対する欲求も薄れるとすら思っていた。だが、それは夫の話していた内容がすべて本当であると仮定した場合の話である。数ヶ月後、私は親友の小紅から話をしたいという知らせを受けた。きっと遊びに誘ってくれたのだろうと思い、私は指定されたファミレスへ足を運んだが、そこにいたのは険しい表情をしていた小紅であった。開口一番、彼女は私の心配をよそにこんなことを言い出した。実はね、私、妊娠したの。私はすぐにパーッと笑って、おめでとうと小紅に伝えた。だが、彼女の顔は笑っていない。もしかして、望まない相手との子供なのかと尋ねると、それも否定してきた。なら、なぜそんな暗い顔をしているのかと尋ねると、彼女は深いため息をついて、ゆっくりと話し始めた。それがあなたにも関係することだからよ。私ね、ユージさんとの間に赤ちゃんができたの。え？ユージってどこのユージかと聞けば、すぐにあなたが今籍を入れている彼よと小紅は答えてきた。私は引きつった笑顔のままどう反応すればいいのかわからなかった。全く接点のない二人がなぜ子供ができるような状況に陥っているのかわからなかった。小紅は私の夫だって分かってて手を出したの。混乱の中に確かな怒りを感じながら私は彼女を問いただした。だが話はそこじゃないという。家庭はもう変えられないの。だから私たちはこの先の話をするべきでしょ。私とユージさんは子供のいる夫婦としてやっていくことに決めたの。だからあなたは身を引いてほしいの。その言葉に私の怒りは膨れ上がった。ちょっと待ってよ。そんなのあんまりじゃない？先に誰が悪いのか教えなさいよ。小紅の目は私を向いていた。小紅が恐る恐る口を開くと、夫が小紅と知り合ってからいろんなお店を巡っていたこと。彼が私の傍若無人な態度に対して強い不満を持っていたことを明かした。気持ちはわかるわ。でも現に私のお腹には子供がいるの。でもあなたにはいないじゃない。ならどっちが別れるべきなんてはっきりしてるわ。その身勝手な理屈に私は不満をあらわにした。そんなことを語る彼女の神経が信じられなかった。そこで私と小紅の話はつかず、家に戻った私は帰ってきた夫を問い詰めた。だが、それは時間の無駄だった。理由は簡単だよ。僕は小紅さんと会ってから人生が変わったんだ。君みたいな何でも思い通りに行くと思ってる人間に縛られるのはごめんなんだ。
私は彼のためを思った行動が空回りしていたのだと突きつけられた。彼のために作った料理も、彼が生活しやすいように行っていた家事も、将来の子供のための貯金も、そのすべてが余計なことだと言われてしまった。その現実は私の心をたやすく打ち砕き、もうこれ以上夫や小紅の近くにはいられないと思った。私は家を飛び出して、まるで不老者のような生活を送っていた。ビジネスホテルに寝泊まりしては単調に仕事を済ませてくるだけの生活。頭の端にはいつも二人の姿がちらついていて、ふと気を抜けば私の意識とは関係なく涙がこぼれてしまうこともあった。当然、食事も喉を通らなくなった。仕事のために無理をして流動食を食べても全く味がしない。それからの数週間で私は見るからに頬がそげて痩せてしまっていた。そんなある時、偶然ある二人の人物と遭遇する。あれ？月子さん？あら、ほんと？どうしたの？そんな暗い顔をして。それは夫の姉と母。私から見れば義士と義母にあたる人たちであった。だが、それは元とつけるのが正しいのかもしれない。私が会釈をしてよろよろと歩き出すと、倒れそうな細い体を義士が支えてくれた。ちょっと、こんな体で何してるのよ。いいから、一旦どこかで休みましょう。私は二人に連れられたまま、公園のベンチでひっそりと座っていた。近くのコンビニで買ってきたわ。食べられそう？義母から差し出されたパンを見て、私は首を横に振った。義母と義士は私のことを心配そうに見つめていた。彼らとは結婚の挨拶の際と食事会で顔を合わせたことがあった。二人とも医師をしており、義士は産婦人科に、義母は小児科で働いている。その日は二人とも休みだったらしく、街中を散策していたとのことだったらしい。有事のこと？何かあったの？二人が夫の話をすると、私は目から涙が滴り落ちた。私はもう感情の制御ができなくなっていた。しゃくり上げるわけでもなく、無表情のまま赤い目で涙を流す私を見て、二人は顔を見合わせてこう言った。月子さん、少し動けますか？よかったら私たちの家へ来ませんか？明らかに正常じゃないわ。私たちの家で少し休みましょう。そう言われ、私は二人についていくことにした。冷たいお水をもらって、私はなんとなく口をつける。水ならば、かろうじて喉を通るようだった。二人は私が落ち着いたのを確認して、再び何があったのか事情を尋ねてきた。そこで私は夫と親友の間に起こった出来事をすべて話した。途中、しゃくり上げた声で言葉が詰まることもあったが、二人は静かに私の話を聞いてくれた。話を終えた頃、義士は席を立ち、義母が私の手を掴んでこう言ってくれた。月子さん、よかったらしばらくの間、私たちと一緒に暮らさない？あなたには今、休息が必要なのよ。私はうんとうなずいた。だが、今にして思えば、その時から二人は夫たちの話に対して何か違和感を覚えていたのだろうと思う。私はそれから義母宅での生活を始めたが、信頼できる人が近くにいるというのは、心の回復にとって凄まじい効果をもたらしてくれるものだと実感した。二人は仕事で忙しいはずなのに、私のために様々なことをしてくれて、私は順調に回復に向かっていった。
そこでの生活を始めて2週間が経つ頃には、最初からは想像できないほど私の心は回復に向かっており、仕事にも精が出るようになった。人間、少しは休む時も大切なのよ。月子さんは心が強い人だもの。少し休めばまたバリバリ働けるって分かってたわ。私は二人への大きな感謝の念を感じていた。だが、そんな生活に不穏な空気を持ち込んだのは、ある一通の封筒であった。ポストに投函されていたその封筒は、裏に差出人の名前が書かれており、受け取った私は、その名前に目を見開いた。それは、夫と親友の名前。名字こそまだ違っていたが、その封筒の中には、夫の名前が書かれた離婚届と、二人の結婚式の招待状とおぼしきメッセージカードが届いていた。私は息が詰まる感覚を覚えた。同時に誰かから電話がかかってくる。それは小紅であった。月子、最近どうよ。私は会社役員と結婚できて幸せ。あんたの旦那だったわけだけど、今はもう私の男だからさ、よかったら結婚式に来てよ。それじゃ。一方的に話されたその電話に、私は胸の苦しさを覚えていた。すぐにそれを義母や義士に報告すると、まるで最初から何かを考えていたように、二人で顔を見合わせて、こんなことを告げてきた。まず、その結婚式に月子さんが行く必要はないわ。代わりに私たちが行くから。私はそこまで迷惑をかけられないと言ったが、二人は実母と実子が出席せずに誰が行くというのかと笑いながら語っていた。安心して月子さん。私たちに考えがあるの。だから二人で行ってくるわね。爆弾を投下してるわ。楽しみにしててちょうだい。そう語る二人を私は見送ることしかできなかった。そして事件は二人が行ったスピーチで起こった。会場でビデオ通話をつなげてもらった私はウェディングドレスとタキシードを着た二人を見て悔し涙が出そうになった。しかしそれをぐっとこらえる。それは義母と義士にも伝わっていたようで、二人はこれから起こることをしっかりと見ておくようにと言ってきた。そうして親族の代表挨拶が回ってきた。そこで義母と義士はとんでもない発言をしたのだ。私の息子は昔から体も弱く、先天的な疾患を抱えている子供でもありました。そのせいで将来子供は作れないと言われておりましたが、それを乗り越えて、まさか二人の血液型から決して生まれることのない子を妊娠できたことは大変嬉しく思います。私は弟の病気を治すために医師を志しました。その過程で神父さんにもお会いする機会があり、そこではまた違った男性と受診されていました。様々な苦労があったことは想像に難くないですが、元気な子を妊娠されたことを喜ばしく思います。二人はスピーチの中で二人の間に子供ができるはずはなく、小紅のお腹の子が二人の血液型からも合わない事実を語ったのである。その事実を知った会場からはどよめきの声が上がり、中には二人への不信感から叫び出す者もいた。その声は共鳴し、どよめいていた会場は二人への罵詈雑言へと変わっていったのだ。夫と小紅はマイクを持って説得を試みるが、それは火に油を注ぐばかりで、むしろ会場をヒートアップさせるだけであった。ほとんど暴動と化した会場からは、勝手に退出する参加者も出始めて、そのまま式はなし崩し的にお開きとなってしまった。義士と義母が帰る間際、夫と小紅が顔を真っ赤にして迫ってきた。私もそれはビデオ通話で見ていたが、
義士と義母の返答は短く、そして的確であった。私たちはただ事実を告げて、正すべきことを正しただけよ。小紅さんとか言ったかしら。あなたの将来、どんなひどいことになるか、覚悟しておいた方がいいわよ。二人の気迫に押された夫と小紅は何も言い返せないまま会場に取り残されていた。後に結婚式をめちゃくちゃにされた小紅は私のいる義母宅の住所を暴いて突撃してきた。あの時はよくもやってくれたわね。私に嫉妬してたからって見苦しいわよ。さあ、今すぐ損害賠償金を払いなさいよ。その時、義母たちは部屋の奥におり、彼女の対応は私がすることになった。彼女が勝手に話した内容によると、小紅はすでに産んだ子供も合わせて2人の子供がおり、それを別の男の家に預けていることが夫にバレたことで破局したらしい。現在はなけなしのお金を少しずつ使って生活をしているそうだが、曰く私たちが結婚式を邪魔しなければ全てがうまくいっていたのだという。そんな横暴がまかり通るわけがないことを知らない小紅が私には哀れに見えた。その目が昔から気に食わないのよ。ずっと私を見下しやがって。私は小紅へなぜお金が必要なのかと尋ねた。すると彼女は子供の親権を男側に取られたため養育費を支払わないといけないのだという。挙句の果てにはお金を貸してほしいとまで懇願してくるようになり、彼女の追い詰められ具合がよくわかった。私はせっかくの機会だと思い、部屋の戸を開けて義母たちにも小紅がやってきたことを伝えた。そしてその部屋にはあの夫もやってきていた。夫も小紅同様に自分の生活がままならなくなったため、家事をやってくれる人を求めてこの家にやってきていた。小紅がやってきたタイミングはちょうど夫が説教をされている時であり、小紅は結婚式でのことを思い出して青い顔をしていたが、結局はその説教に巻き込まれることになった。夫と小紅は二人で向き合い、夫は病気で子供が作れず、また仮に子供をなしていても、互いに大型の二人から決してありえない血液型であったことが義士から語られた。何度繰り返しても変わらない事実に二人は抵抗することを諦め、私は二人にこう言い放った。もうあんたたちと関わるつもりはないから。お金も渡さないし、家事だってやってあげない。自分たちの行いが招いた事態なんだから、償いだと思って受け入れなさい。私はその言葉の通り、二人との関係を一切断ち切り、共に生活基盤を失った二人は途方に暮れることとなった。その後、私たちは精神的に回復したことを義母や義士に太鼓判を押され、再び一人暮らしをすることにした。離婚した現在、すでに二人は義家族ではないが、現在も定期的に連絡を取り合い、交流を続けている。二人から聞いた噂によると、夫は自己管理ができない性格から、以前より仕事の不手際が問題視されており、今回の騒動の際に大きな失敗を繰り返したことで、幹部候補を取り下げられ、平社員となってしまったのだという。小紅の話は私も詳しくは知らないが、借金に借金を重ね、今では自己破産請求を行うなど、とてもきらびやかな生活とは呼べない毎日を送っているそうだ。そんな二人と連絡を絶ってから数年後、私にも新しいパートナーができた。名前は純也。彼はあの二人とは違い、誠実で、なおかつ私のことを対等な存在に見てくれる良きパートナーになってくれた。
義士や義母にもそのことは報告し、現在の私は心強い仲間や大切な人に囲まれながら穏やかな毎日を送っている。